わっさわっさ、ビアガイドなすびです。よろしくお願いします。ですね、1月の25日なんですけど、久しぶりに、バスを釣ることができました。パチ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 。というのも、この数日間、琵琶湖に出ていたんですけど、ちょっと魚を釣ることができなくて、やっぱり、僕琵琶湖ガイドやっておりますので、これが本職ですし、やっぱりどうしてもゲストさんに釣ってほしいな。まあ冬って難しいんですけど、釣れないのが当たり前って言われてるかもしれないんですけど、それでもやっぱり、ゲストさんに釣っていただきたいなっていうやっぱ思いは、強いですので、本当に、この数日間ちょっと釣れないことが、めちゃくちゃストレスで本当に釣れないと結構一日ずっと、釣り終わって上がって、まあその夜ご飯食べて寝る時もずっともう釣りのこと考えちゃうんですけど、こうしたら釣れたんじゃないか、どうしたら釣れたんじゃないかみたいな感じで考えちゃうんですけど、もうひどい時はちょっと悪夢も出てくるぐらい、釣りにうなされているんですけど、まあそんな中で悩み悩んで釣れた、今日のバスはすごい嬉しかったので、そちらの映像を、ちょっと見ていただければと思います。やっぱり釣れない冬ってやっぱ釣れないイメージかもしれないんですけど、やっぱ琵琶湖は冬でもやっぱ釣れる可能性っていうのは他のフィールドよりも高い気がしますし、釣れればやっぱり冬ってすごい嬉しいんで、そちらのちょっと映像を楽しんでいただければと思います。さて1月22日の土曜日です。まあ、朝は穏やかなんですけど、昼からちょっと北西の風が強くなる予報でございます。で気温はマックス6度まで上がって、ここ最近ではまあちょっと穏やかかな、釣りがしやすい天気かなと思います。じゃ行ってみましょう。うねっております。うねりまくり。多分濁い濁いこの濁いが釣れました。はい、戻りました。1月の25日、わっさわっさ。風弱いですね。風ないですね。穏やかな予報でございます。やったるぞ。なんか第6巻でビッグベイトが釣れそうな気がしてきた。スライドスイマー175。やっと作った。めっちゃ嬉しい。しゃコーンって入った。しゃバレんなよ、バレるといいね。しゃ
保留に乗せながらやったら食った。さあ曲げて曲げて引くな。おっしゃ食った取ったやった、めちゃめちゃ嬉しい。ピンポイントで食った。いいバスやな。ナイスフィッシュ、ありがとうございます。食いました。コーンって入った、わかりやすく。ナイスフィッシュ、ありがとうございます。めちゃめちゃ嬉しい。47センチぐらいですけど、太いバスだ。嬉しいなマジで。釣れたのは、まあ、カバースケットなんですけど、まあ、近年あのカバースケット超人気で、まあ、とても理にかなってる最強食わせリグなんで、まあ、結構皆さん使われてると思うんですけど、まあ、なんかちょっと違うルアーで釣れるかなと思っていろいろ試してみたんですけど、まあ、なかなかやっぱ冬なんで厳しくて、簡単には釣れてくれないんで、とりあえずちょっと豪に従って、カバースキャットやってみようと思ったらやっぱ釣れましたね。悔しいですけどやっぱカバースキャットは釣れますね。まあ、僕ちょっと、まあ、琵琶湖外でやってますんで、いろんな釣り方をちょっと、まあ、見つけれるようにしなきゃいけないんですけど、まあ、とりあえず釣るならこれ無難ですよね。カバースキャット 3.5 インチ。さてさて、釣れるかな。まあそんなたくさんべらぼうに釣ってるわけじゃないですけど、なんか最近釣りしてて思うのは、釣れる条件っていうのが、やっぱりベイトフィッシュ結構関係してくるかなと思うんですけど、そんな中でもベイトフィッシュがいすぎてもなんかダメというか、で全然いなくてもいなさすぎてもダメなんですけど、でこんな感じで画像のようにこう分かります、今ちょっと今左下切れかけなんですけど、ちょこっとだけたまに映るぐらいの状態が、いいかなと思います。カバースケットで、釣れるのはまあもう皆さん分かっていることなので、とりあえず次はまあ、僕のお世話になっている先輩のイーパーラインっていうメーカーのタンクプルっていうワームを今つけてます。水深は 8.5 メーターぐらい、ちょっとディープになってます。それとちょっと保留がやっぱり結構効いてるところで食いましたね。やっぱ保留あった方が食わせやすいんですかね。もう水槽で魚飼ってる時やっぱり、水を循環させるポンプがないと魚弱ったりし、まあ、死んじゃったりするんですけど、それと同じ原理でやっぱり保留があった方が水が流れるから魚はやっぱ元気なんだと思います。流れすぎてもちょっとやりにくいんですけど、まあ、少し流れてるぐらいがちょうどいいですよね。